さて、開封動画第2弾いっていきたいと思います。一番大きい箱です。これを開封していきたいと思います。多分開封をして組み立てるのにすごい時間かかると思うんで、ここからは早回しでどうぞ。やっと完成しました。多分30分か40分ぐらいかかったと思います。正解はですね、グランツーリスモスポーツをするためにこのセットを準備しました。これはストラッセさんの商品で RCZ01 っていうモデルだと思います。e スポーツにも、何人か知り合いの方がいて、どういう風なものがいいんでしょうかと質問したところ、これが一番コストパフォーマンスも良くて、剛性もしっかりありますよと
いうことだったんで、このモデルを選びました。次はこれです。パナソニックビエラ。実家が電気屋やってるんですよ。で、相談したところちょうど在庫がありましたので、送ってもらいました。で、ここに多分こうモニター台が同じストラステさんが出してるんで、モニターの台がついてこうここにテレビが来るはずです。で、グランツーリスモ4はもともと持っていたものがあるんで、それにセットしていよいよグランツーリスモスポーツデビューということになると思いますので、まだ実はハンドルとペダルのコントローラーが来てないです。これもいろいろ相談して、スラストマスターというところの、300RS だったかな、なんか一番いいモデルが本当在庫がないみたいで、なかなかどこのサイトを見てもなかったんで、その一つ下のモデルにしました。でそれはまだ届いてないんで、とりあえずこのフレームをセットして、テレビとグランツーリスモスポーツをつなげたら完成です。この後モニターをつけていきたいと思います。これも早送りでどうぞ。いやー、なんとか形になりました。とりあえず今日はこの辺にしておきます。あとはハンドルのコントローラーが来たらつなげてグランツーリスモスポーツやってみたいと思います。グランツーリスモスポーツをしている皆さん、オンラインゲームなどで、会える日を楽しみにしております。それでは開封動画第2弾終了です。さよなら。